デビュー前、いい背中はしているんだけど、それ以上に、おデブちゃんで、鈍足。自分の体を支えきれず、ひいひい言いながら、やっと登り切った感じ。3歳夏を越してからセントライト記念。たっぷりと休養を取り、さらに太って帰ってきた。勝つのは難しいと思います、と清水先生に伝えたほど。馬というより、牛。厩務員さんとも、あれでも、勝っちゃうんだ。と、顔を見合わせ、首をひねるほど。菊花賞前。ある日突然、体を覆っていた脂肪という名の皮がバリバリと音を立ててそぎ落ち、筋肉に覆われた鋼の肉体が現れたような感じになったんです。ある日突然、体を覆っていた脂肪という名の皮がバリバリと音を立ててそぎ落ち、筋肉に覆われた鋼の肉体が現れたような感じになったんです。すげえジョジョのトニオさんの料理食べた人みたいな描写。なんやその化け物が脱皮して生体になったような言い方は。菊花賞前のコメント本当に馬の話してる？何かの怪物の話だったりしない？引退までずっと一緒にいた黒岩だからこそのひどい言いようで草。バキッバキッバが名は北さんブラック。途中からドラゴンボールの話してない？正直どんくさいイメージはあった。まさか先行という形でそのどんくささがそのまま強さに変わるとは思わなかったけど。前半、牛の話後半、ジョジョの話。脂肪という名の主要用スーツ的な？なんか草。ウカかな？ある日突然、体を覆っていた脂肪という名の皮がバリバリと音を立ててそぎ落ち、筋肉に覆われた鋼の肉体が現れたような感じになったんです。事件を唯一の生存者からの証言みたいで草。第一印象、これはまた、でっかい馬が入ってきたなぁ、は草。それ以上におデブちゃんで鈍足、辛辣。なお、覚醒前でも重傷かったりクラシックで馬券入る程度には強い模様。スプリングステークスの時とか動画見たら、本当に北さんブラックか？ってなるくらいには、細いんだよな。あの辺の北さんブラックを見た後にイクイノックスを見るとやっぱ親子なんだなってなる。もともと高額馬じゃないしサブちゃんも、この馬俺に似て男前だな、で迎え入れた馬がまさか急に化け物になるなんて。菊花賞までの、なんでこんななのに勝てるんやこいつ、噛んで草。まあ調教も重たい芝体は牛ならそうもなるか。3歳のうちはうまく立ち回って走ってる感じだったな。4歳からはもう自力勝負を強要する馬に豹変したけど。竹豊曰く春天から宝塚あたりで急成長しだしたらしいからな。明らかにレースっぷりが変わったのは4歳秋頃だろうけど。ダービーは大敗だけどスプリングステークス勝って皐月賞も3着だからな。素質やばかったのか。父さん昔から太りやすくてな、だから今もこうして筋トレする必要があるわけさ。よし一緒に走るぞいくい。はみき抜きせぬ鈍足、勝つのは難しい、牛。牛ってことはヘッヘッヘみたいな笑い方をする北さんも存在したかも。ってこと。ちなみにセントライト記念がこれ言われてみれば確かに北さんにしては太いか？確かに胴体がサリオスだな。ブラックボックスって感じだ。北さんブラックとは別の馬が北さんブラックのゼッケンつけて走ってると言われてもギリギリ納得できてしまう。そのくらい北さんブラックのイメージと当時の北さんブラックの実態が離れてるということか。ちなみにレコード叩き出した時の北さん。本当にこっちの方が馬体重重いんですか？君揃いね笑い。馬体重何キロ？笑い。たったの536キロです。うおでっか。馬体重もだけど体高も172センチメートルあるから太いというより全体的にでかいんだよな。イクイも体高は親父と大差ないらしい。イクイノックスも細い細い言われながらも500キロ近くあったもんな。同じ大きさなら脂肪より筋肉のが重いから、産駒に成長で30キロくらい増えるのがいるけど筋肉がつくのが遅いからなんだね。たっぷりと休養を取り、おっさらに太って帰ってきた。幼児は太ってるのが普通だからな。確かよく食うし食ったらすぐ寝るタイプなんだ。結果、馬でも食っては寝てを繰り返したら牛になるんだね。第二形態に変身したみたいな言い方で笑う。食ったら寝るというか、疲れたらどこでも寝る起こすと怒る。シュガー君もこうなるのを期待されてるのかな。覚醒前に何人か犠牲が出てそうなコメント。そういうのも3区にも遺伝してほしいんだけどな。クシャルダオラの生態の脱皮シーンが想起されたわ。コメント内容がもはや成長ではなく完全変態とかのそれなんよ。国王号って言われてた北さんにもヒーヒー言いながら反路を登ってた時期があったのかと思うと可愛く。思えてくるな。逆に最初はヒーヒー言いながら登ってたのに2年後には普通の馬と同じ本数だと不可にならねえって。反路の本数増やされてるのどうなってんの。3歳秋まではなんで結果が出てるのかよくわからなかったところはある。
500万下のパフォーマンスはかなり高いけど再現性ある感じでもないし。現地で見たイクイノックスもそうだけど、この親子馬にしたって足長すぎない？明らかに他の馬より長くてびっくりした。ラストイヤーであんだけ勝ってたのに最後まで友の張りに満足できてなかったのか。そういや北サンブラック自身もサンクたちもなんかケツが盛り上がる感じの馬体ではないよね。北サンブラックもイクイノックスも変身タイプの UMA だったか。似てないってよく言われる北さんとイクイだけど、なんで勝ったのかわからない。って調教師に言われる。エピソードがあったり素質だけで走ってたのが急に肉体が追いついて進化するタイミングがあったり、4歳秋くらいから本格的に覚醒しだしたり割と成長曲線は似たような感じなんだよね。似てないって言われるのは大体客室のせい。いやでも客室もポンと出るから前で走ってただけって言われてるし、天皇賞秋は後ろからだったわけで。ある意味親子でやろうと思えば何でもできるで一緒だったんじゃないか。じゃあ、北さん3区たちも来年以降成長フィーバータイムで勝ちまくるってこと？現状しっかり北さんの成長曲線引き継げてるのがイクイノックスくらいしかおらんから。ガイアフォースも成長曲線は似たようなものでは？天井が低いけど。なんというかすごいんだな、馬体の成長って。こういうの見るたびに、圧倒的馬体を誇ってた兄上が順調に行ってた時の姿を妄想してしまう。隠されたギアってのをブラックタイド自身が発揮してるところを見てみたかったな。発揮したら隠されたギアじゃなくなるけど。余計な金量背負って買ってたようなものだからな、本体は怪物だった。基本品場によるけど体はオスメス3区問わず大きくなるから縁でない。あとは北さんの遺伝子が表に出るかで。太くないよ。体高が高いだけだから。馬が勝手にいきなり覚醒したみたいな言い草だけども、調教助手が言うならそういうことなんだろうな。進化条件が、北島三郎に勝ってもらった状態でセントライト記念を勝つ、だった可能性。いきなりお嬢の浴室みたいな変身する馬がいるんだな。セントライト記念から菊花賞なんてさほど期間空いてないのに、半年休養で代わり身とかならまだちらほら見るけど。セントライト記念の頃の様子についてはこっちの記事でも少し触れられてるな。夏休みを挟んで立冬に帰休した秋、北サンブラックの状態はなかなか上向いてこなかった。春の疲れを癒すため、完全に緩めた、馬体にはだいぶ余裕があり、調教を重ねても良化のスピードが遅々としていたのだ。そんな状態でもセントライト記念を解消。態度の活躍知らないんよね。ディープって似てるところあった？例えば走りとか。似てないんじゃなかったか、似てるの後方客室くらいか。ディープも初めは態度の弟って言われてたくらいで。北さんブラックとかいうラスボス止まらぬいぜい。陰ることない人質漆黒の槍の一月に、我らもはやなすすべなしセリカ系挑む者たちが、ことごとく力尽きていく。やがて宴が始まる。お前を称える歌声が打たれ破れた我らの心に、戦望と定感を刻みつける。名馬の肖像か。かっこいい、素直に思う馬。イケメンより男前、美女夫って言葉が似合う馬だと思う。日頃は穏やかでいさかいが起きると仲裁に入り、困っている奴には手を差し伸べるボス。なお日課は自主トレ。守護馬になっても自主トレでバッキバキなの本当に強い。あまり自主トレしないように重りのある蹄鉄履かせてるのに気にしないというね。いい感じのアンクルウェイともらったと思ってそうなのが、体格と出自に違わず男気あふれる性格してるのいいよね。強い上に顔よし、スタイルよし、性格よしとかほんとずるいわ。でかい馬は長距離に弱いという基本を破壊してくるやつ。 G1 勝利馬の重さ順に並べた表はいつ見てもバグ。負けた宝塚記念とジャパンカップが片谷里のクラウンによるブラメンテのリベンジ、片谷シュバルグランによるアドマイアデウスの弔い合戦なのも、ラスボスっぽさに拍車をかけてる気がする。あと勝てた馬がその後勝てなくなるのもあるな。このラスボス勝ち逃げしてるのですが、いいだろ、男の引き際だぜ。周りが戦うことを諦めたから仕方ない、本当に仕方ない。車代が大金積んで囲い込んだから引退しただけで、サブちゃんは翌年も現役で走らせるつもりだったんじゃなかったっけ。現役続行なら国内の混合中長距離 G1 のみで8勝以上という大記録が誕生してたかもしれないし、現役続行ルートも見てみたかったとも思う。こんなラスボスみたいな扱いだけど、幼少期はくっちゃ寝のぐうたらで変なところで寝ては起こされて、それに切れて落ちた人参を食べる程度には食い意地が張ってる可愛いやつなんだ。